皆さんこんにちは。 B レジェンド管理栄養士のぬのめです。今日はですね、持久系の競技をされている方に向けて、パフォーマンスが上がるサプリメントの使い方をお話ししたいと思います。よろしくお願いします。まずですね、持久系の競技の方に必要になってくる、欠かせないものとしてはですね、やはりエネルギー源になる、糖質ですね。糖質がすごく重要になってくるかと思います。で、糖質というのは、いつもお話してますが、エネルギーの元になる、そういう栄養素になっているので、これをですね、どれだけ、競技の前からですね、大会とか、試合の前から、蓄積しておけるかというのが重要になってきます。で、糖質というのはですね、筋肉ですとか、肝臓に、蓄積することができますので、貯めることができるので、試合の前からですね、炭水化物をたくさん取って、貯めていっていただきたいと思います。そしてですね、試合の当日、大会の当日ですとか、試合の最中なんかにもですね、糖質を補給していただくことも、重要になってきます。で、糖質はですね、摂取していただくときに一緒にビタミン B1 という栄養素を取っていただくと、よりエネルギーとして使われますので、ビタミン B1 を一緒に取っていただくのも重要になります。食べ物でしたらね、豚肉ですとか、とうなぎとか、大豆製品なんかに含まれているんですけれども、そういったものが、重要になってきます。そして、クエン酸なんですけれども、クエン酸はですね、疲労回復にもいいので、これもですね、すごく持久力にも、関係してくるかと思います。こちらのですね、スポーツ&リカバリー、こちらはですね、今言った糖質と、ビタミン B1 と、クエン酸、これがですね、入っている商品になります。ですので、運動前、大会前とかの、試合前の時から、水分補給をしながら、こちらエネルギー補給もできますので、こちらを使っていただくの、すごくいいかと思います。そして、こちらの、エネルギー源になる糖質なんですけれども、こちらはですね、ブドウ糖と言われる、よくスポーツドリンクに一般的に使われている、糖質になるんですけれども、そちらと、さらに吸収スピードがですね、糖質の中でも最も速いと言われている、マルトデキストリンという糖質も、入っていますので、本当に素早い、エネルギー補給ができますし、また吸収スピードが違う糖質なので、少し時間が経ってからエネルギーになるような、そういった補給ができる商品になっておりますので、そういったようにぜひね、試合中とか試合前とかにお使いいただければと思います。そしてですね、持久力に関係してくる、って言いますと、疲れを感じたりするとやっぱり、集中力とか途切れてきて、持久系の、スポーツですと、すごく疲労を感じるかどうかというところも大きく関係してくるかと思うんですけれども、私たちがですね、疲労を感じる時というのはですね、アミノ酸、タンパク質に含まれている、アミノ酸の中のトリプトファンというアミノ酸があるんですが、これがですね、脳内に運ばれると、疲労物質を作り出して疲労を感じやすくなるというふうに言われているんですが、こちらの BCAA ですね、 BCAA はですね、そのトリプトファンが、脳内に運ばれる、輸送体というのがあるんですけれども、それとですね、同じ輸送体を使いますので、その疲れ、疲労を感じるトリプトファンが脳内に運ばれにくくなるんですね。そうすると、疲労物質が、作られないので、疲労を感じるのが、遅くなったり、感じづらくなるという、そういう報告がありますので、BCA を取っておくと、そういった、集中力、疲労を感じづらいというところに、つながってくるかと思います。また BCA はですね、運動中にも、エネルギー源としても使われますので、すごく向いてる商品なんじゃないのかなというふうに思います。
そしてですね、さらに大切なのがですね、やはり疲れ、また疲れなんですけれども、疲れを感じにくくするというところで、やはり私たち の体はですね、酸素、息吸ってますね、呼吸をしていて、その酸素というのが肺に取り込まれて、でその肺から、全身にですね、酸素を送り届けてくれる働きをするのが、赤血球の中のヘモグロビンという、ものが働くんですけれども、そのヘモグロビンはですね、鉄と、タンパク質、から作られています。なので、鉄というのはですね、すごく、持久力に、関係してくる栄養素になります。で、こちらのビタミン&ミネラルにもですね、鉄がしっかりと入っています。なので、こちらをですね、ぜひ使っていただきたいんですが、鉄という栄養素はですね、日本人の食事でですね、不足しがちな栄養素というふうに言われていますので、レバーとかね、そういったものを食べると、たくさん摂取できるんですけれども、なかなか毎日レバーを食べるという方少ないかと思いますので、そういった方もですね、ぜひ、こういったサプリメントを使っていただくといいかなと思うんですが、なのでね、鉄と、タンパク質というのがすごく重要になってきます。そしてまたですね、ヘモグロビンによって、肺の酸素が全身に、届けられて、さらにその届けられた、酸素をですね、今度筋肉に取り込む、働きをするのが、今度はミオグロビンという、血液になるんですけれども、こちらのミオグロビンもですね、タンパク質から作られておりますので、やはりタンパク質、プロテインですね、というのはスポーツをする上でも基本になりますので、こちら、しっかりと、WPC のタンパク質も取っていただくと、酸素運搬に使われる、ヘモグロビン、ミオグロビンの、酸性促進にもつながりますので、ぜひしっかり取っていただきたいなというふうに思います。で、摂取のタイミングなんですが、いつもお話ししている通り、薬ではないので、明確な、この時に取ってくださいというタイミングは、決められてはいないんですが、B レジェンドとして、おすすめさせていただく、一例として、ご紹介させていただきます。まずですね、今回はこちらの、プロテインと、スポーツ&リカバリーと、BCAA とビタミン&ミネラルの、使い方なんですが、まず起床してからですね、起きてから、寝ている間、栄養というのがですね、摂取できていない状態なので、まずはですね、血中のアミノ酸濃度も下がっているというところで、朝起きてまずプロテイン、WBC のこちらのプロテインですね、を飲んでいただく。そしてですね、朝食の時ですね、朝食ってやっぱりちょっとおろそかになりがちで、品数とかもたくさん取れないこともあるかと思うので、そういった場合にはですね、朝食にプラスして、こちらのビタミン&ミネラルを、一緒に取っていただく。そして、練習の前ですね、練習とかトレーニングの前、またもしくは、トレーニング中にかけてですね、こちらの BCAA と、スポーツ&リカバリーを、取っていただく。私は結構この2つ一緒に混ぜてしまって、練習前とかから、水分補給しながら、栄養も補給しているというふうに使っているんですけれども、なので運動前から運動中にかけては、こちらの、2つを使っていただく。いただいて、トレーニング後、練習後にはですね、傷んだ筋肉の、損傷の修復も兼ねてですね、こちらの、プロテインをですね、お使いいただければと思います。そしてビタミン&ミネラルなんですけれども、一度にたくさん取ってしまうよりかは少し分けていただいた方が、よりいいのかなというところが、ありまして、なので、1回でですね、こちら8粒飲むんですけれども、8錠飲むんですけれども、それを2回に分けて、朝の朝食の時に4錠、そして夕飯の時に、4錠という使い方をしていただいても、いいかと思います。それではですね、今回は、持久系の、アスリートに向けての、パフォーマンスが、上がるサプリメントの使い方について、お話しさせていただきました。ありがとうございました。